あ、はあ。あ、はあ、遅いな。連絡しても返事ないし、もう終電の時間だよな。だから迎えに行くって言ったのに。だよ。あ、帰ってきた。お帰りー。お帰りー。って。 足元ふらふらじゃんか。どんだけ飲んだんだよ。ああ、いえ。俺がどれだけ心配したと思ってんのえ、め <laughs>、ヘラヘラしてんじゃないよ。ベッドまで歩けるあ、って無理だよな。全然歩けてないし。んじゃ、肩捕まって、行くよ。行じゃ。うん。 ほら、歩く。終わった。あ、よくこんなんで帰ってこれたな。はああ同僚にタクシーで送ってもらったあ、そう。はぁ、あ。よいしょ。<laughs> 酔ってるお前に何を言っても無駄だと思うけどさ。 俺こういうの嫌だからね。今度から飲み会の帰りは迎えに行くって言ったよね。タクシーの中で酔って記憶が曖昧なお前に、その男が何してるかわかんないじゃん。襲われる可能性だってあるんだよ。だからじゃなくて、言い訳は後で聞くから、とりあえず俺の言いたいこと言わせてもらう。とにかく、 こういうことが続くようなら飲み会行くの禁止にするよ。俺の彼女だからじゃなくて、一人の女の子の身を心配する意味で言ってる。なあお前の楽しみ何が酔っ払って記憶をなくすことそれで彼氏以外の男にもたれかかって甘えることそれをお前から奪うなってこと何それ 違くないよ。俺の目にはそういう風うに映ってる。だらしない人間に見えてる。飲んでもいいけど、飲まれるなって俺は言いたいんだけど。あのさ、飲んでる時に俺が心配してないかなとか気になんない俺のことなんて頭から完全に抜けちゃってる抜けてないでも結局はベロベロに酔っ払って帰ってくるんだもんな。 俺のことなんてちっとも思い出せないんだろうね。はぁ、あ、何それ。じゃあお前の気持ちを理解したら何でも許してもらえると思ってんの。お酒飲んでるから何やってもしょうがないってさ。俺、全然お酒飲めないし、溺れるほどお酒を飲んで酔っ払っちゃう人の気持ちなんてわかんないけど。でか、わかりたくもない。 適度に飲んで彼氏が待ってるからって早めに切り上げるとかね。そういう配慮ってできないのかなねえ。あ、ちょ、ねえ。はぁ、あ、逃げんなよな。ああ、もう、酔ったあいつに何言っても覚えてないからって。 今日は言い過ぎだよ俺。何やってんだよ。ただ心配してること伝えたいだけなんだけどな、はあ。飲み会の席で俺には見せない楽しそうな顔で過ごしてんだろうなとか、いつも酔ったあいつを送ってくれてる同僚に嫉妬するとか。 いいじゃんな。俺がいなくても楽しく過ごしたって。それに送ってくれたら感謝すべきだろ。彼氏としてさ。マジで俺は器ちっさ。謝るべきだけど。いや、謝んなきゃな。いや、分かってんだよ。分かってんだけどさ。<laughs> 入っていいさっき言い過ぎたの謝らせてねえごめんって虫ねえって返事ないけど入るよいいね 泣いてんのほんとごめん。ごめんな。お前のことが心配すぎて、つい言いすぎた。いやほんと、言わなくてもいいことまで言って傷つけた。それに心配の域を超えて嫉妬したり、不安になったり。 俺ってさ、小さい人間ながら、ちょっとしたことでも不安になるみたいで。俺も、そんな自分にがっかりした。ギュッてしてもいいじゃなくて、させて。ギュー。本当にごめんなさい。 お前が好きすぎちゃって、お前のことになるとすぐ感情的になるんだよな。こういう男めんどくさいでしょ。自分でも嫌になる。だからって、やっぱり飲みすぎないでほしい。記憶なくすくらい飲みたかったらうちで飲んで。 友達呼んでもいいし。ね。うん話いいよ。うん。送ってくれた同僚女の子あ、そうなんだ。<laughs> 背が大きいから、いつも酔っ払いおんぶして送る係。そっか。 大変だな <laughs>。それからなあ、あの仲良しの先輩移動すんのそうか。寂しいから少しでも紛らわせたくてお先に頼っちゃったんか。もう <laughs>。 自分勝手に酔っ払ってなんて言って俺自分勝手に酔っ払ってなんて言って本当に悪かった自分勝手な妄想でお前のことを責めた俺の方が100倍悪いよ最低な野郎だねなんだよもっと俺のこと責めればいいじゃんほらビンタでも飛びヘりでもどんなことでも受け止める どっからでも来いよ。こんな俺のこと許してくれんの仲直りああ、仲直りのチュースのどこまでも可愛いんだし。<laughs> 心の底から好きが溢れてくるよ。ほんとに。<laughs> うん <laughs> <laughs> 酒臭 <laughs>。でも、もう一回。気持ち悪いとかないだいぶ酔ってるけど、大丈夫そっか。それなら、もう少し深めのキス、しちゃおっかな。 ご視聴ありがとうございましたチャンネル登録と Twitter フォローよろしくね明日は今日より少しでも幸せな日になりますようにいい夢見ろよなおやすみ